よくあるスイングの悩みとして、ハンドファーストに当てたい、ハンドレートになってしまうというのがあります。では、なぜハンドレートに当たってしまうんでしょうか。原因の一つとしては、この胸の可動域ですね。胸の可動域。これが少ない場合、そこからもっとバックスイングを取ろうとすると、体が起き上がってしまうというのがよく起こります。でそこからクラブを振っていこうとすると、だいたいアーリーリリースのハンドレートになってしまいます。ハンドファーストに当てたい場合というのがアイアンで、特にボールの上に胸が乗っかるような、覆いかぶさるような感じになってほしい。そのためには、胸の可動域、背骨の可動域内でバックスイングをすることが大事です。そうすることによって起き上がらなくて、しっかりとボールの上に胸が来てハンドファーストに当てれると思います。